はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。安子でございます。白血病と予防生活の気晴らしいね、自宅から動画を配信していきます。でこの動画でね、僕みたいな白血病がんになってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってもらいますように頑張っていきます。そして皆さん、この動画配信のきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いいたします。はい、岡村孝子さんね、いらっしゃいますね、歌手のね、その岡村孝子さんがね、僕と同じ病気をされたんですけども、再帯血移植をねされてですね、無事に退院されましてですね、そんな岡村孝子さんが先日ツイッターとインスタグラムをね更新されてました。内容はねこんな文面でしたね。ノーレインボー、今年も残り1ヶ月となりました。今年は皆さんとお会いできることができず、とても残念ですが、雨なくして虹なし。来年は岡村孝子が皆さんと共に素敵な虹が見られますように、スタッフ一同ね、こんな感じでこう書かれてました。まあね、雨なくして虹なし、まあ素敵な言葉ですよね。まあ雨に対してね、皆さんがどんなイメージを持っているかは知りませんけども、僕はそんないいイメージは持てないんですよ。洗濯物も乾きませんやん。まあね、猛吹雨だからね、部屋が乾燥してるからね、部屋干しをしようかと思ってもですね、まあこう繊維の素材によってはですね、生乾きの匂いがね、たまらんしね、ほんまに。まあだから晴れてる日がいいです。ね。まあ、先ほども言いましたけども、その乾燥、本当に乾燥が激しくなってきてるんですけども、まあ、そんな中ですね、僕のこの目がですよ、湿度計のようなね、働きをします。まあ、目もね、実は、その、骨髄移植をした、副作用でね、目がすごい乾燥するとか、もう、目の病気と言いますかね、目が痛くなるんですよ、単純に。それは、その、目が乾燥して、まぶたでね、この、目の黒目、あるでしょ黒目ね、黒目。黒目がね、傷つくんですわ。まぶた気をするためにね。で、それを、こう、目自体のね、細胞がね、回復しようと思って、過剰にこう、細胞を作り出そうとするんですよね。で、それがボコボコこう、出てきてしまって、逆にそれがまぶたに当たって痛いと。いう風なこの悪循環になってしまってですね、眼科ではそういう風に言われてるんです。だからまあそのためにね、乾燥してるのはまあ嫌やなっていうのがあったんですけども、まあ、その乾燥が続く中で僕の目が今湿度計の役割をしてるんです。で、その詳しく言いますとですね、体がこう感じる、まあ、実体験なんですけども、この湿度が低いと目が乾きます。反対に湿度が高いと視力も出て好調です。まあそのまんまやんけって感じなんですけども、まあそのだからね、雨が降れば目の調子が良くなるんですよ、実は。まあそれにさらにですね、最近では目薬の差し方を変えてみたことでですね、より目が乾燥しにくくなってきたといいますか、先日の眼科のね、受診をした時でもですね、あ、目がいい状態になってきましたねってこう言われるようになりました。まあ、以前にもお伝えしましたけども、この動画でもね、お話ししましたけども、この目薬ね、白い液体の目薬があるんですけどね、まあ、その目の細胞をね、ゆっくりとした時間をかけて回復させるやつを使ってるんですけども、まあ、それを使うときにこの涙液のね、目薬もあるんですけども、それを同時に使ったんですけども、まあ、ここ1ヶ月間ぐらいはね、同時に使わずに、この白い液体の目薬だけを単品で使うようになったところですね、この目の調子がね、すごい良くなったんです。まあ、その涙液と併用に使うようにとはね、言われてませんでしたので、まあ、ひょっとしたら最初からね、単品で使ってたら、もっと早い時期でね、回復してたんかなとね、ちょっと反省しております。まあ、こう、やはりね、使い方というのはですね、事前に確認しておくことですよね。まあ、勝手にオリジナルでやってたことが、まあ、効果が出ないどころかね、まあ、事故につながりますのでね、まあ、あとね、その目にいい食べ物としましてね、有名なのがね、人参ですよね。まあ、そんな人参を美味しく食べる料理ってのが、味噌汁です。何でも入れれるのでね。まあね、また安いよ。味噌汁かよと。ね、皆さん思われてるかもしれませんけども、本当に味噌汁はね、体にいいので、おすすめです。本当に。
まあ、皆さんもね、味噌汁を食べるときはね、その中に入っている具材に意識を向けてあげてください。まあ、その意識して食べると食べないとではね、こう吸収力が違うとね、まあ、誰が言ってたんでね、まあ、この動画の前の動画でですね、生姜の話をね、ちょろっとしたんですけどね、まあ、その日の晩のご飯が実は生姜鍋でした。生姜のその出汁スープあるでしょ、あれをね、ちょうど奥さんが買ってきてくれてて、まあ、ちょうどその生姜が体にいいよっていうのを聞いてたんか、その話、この動画の話するよっていう話はしてないんですけども、そのね、生姜の鍋をしてくれたんでね、良かったです、ちょうど良かったですわ。その日はすごい体が温まりましたね。まあ、話は人参に戻しますけども、味噌汁に入ってる人参をちょっと多めに入れてですね、まあ、この目の回復を目指していきたいと思います。まあ、この冬はね、特にね。今日は以上です。最後まで見ていただきましてありがとうございました。この動画がいいと思いましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。そしてね、この動画、このチャンネルがよりたくさんの方々に届きますことを願っております。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。僕は元気でーす。